安定した施設運用を支える水のプロ。近年多発する自然災害、緊急時施設を守る備えはできていますか？台風19号。2019年10月6日に南鳥島近海で発生した本台風は、関東甲信地方、東北地方など多くの地点で観測史上1位の値を更新する大雨を記録し、東日本を中心に多くの被害をもたらしました。福島県の浜通り南部に位置するいわき市、台風19号により浄水施設への浸水などの被害を受けました。こちらの夏井川の方が増水しまして、この辺の下平久保の地区の一帯が冠水状態となりました。もうこの川の方からどんどん水が押し寄せてきたと当時の夜勤者は言っております。波というか、川がどんどんこっちに中に入り込んできてる。最初は小さい波だったんですけど、それがだんだん大きくなって、で量も増えていって、だんだんスピードも速くなってきているような感じでしたね。浄水場の方もですね、場内の方に水の方が侵入してきまして、約60センチぐらいの高さまで水位が来た状況でした。だからその間は当然ここのスイングの夜勤者も3名も孤立状態で、管理棟の2階の方に避難していた状態でした。水が引けてからですね、引けてから主に我々が行ったのは瓦礫の撤去だったり場内の清掃ですね。東北管内にあります技術支援チームというものを結成しています。そちらの機械支援に所属する従事者をいわきの方に応援に来れないかという、スケジュールを調整をすることを開始しました。人数もですね、本社の方で全国の従事者に対してある程度の準備も始めて、もっと必要であればというところでストックしている従事者も全国でかなりいました。東北管内はもとより北海道、九州からも数名来ております。非常時に何ができるかっていう対応っていうのは、通常の運転をやりつつこの設備をどれだけ理解しているか、それがないと非常時には役に立たないと思うんです。瓦礫を撤去するということ、マンパワーが必要だよということで、スイングさんは北海道から南は九州までの人を応援いただきました。増員していただいて本当に復旧が加速したなと感じました。ありがとうございました。つい最近ですね、我々が管理する現場でも施設の8割が冠水する事態が発生しています。そちらに対しては清掃、水の汲み上げ、それが終わってからポンプの分解組み立て、そして乾燥と応急復旧で最低限必要になるものを2、3日後には人を配置して開始すると、延べ人数でですね、今のところ200人を超える人数を入れています。まずは被災した情報、状況を常に詳細まで把握して、それに合わせた適正な人数、また応援、こちらは配置が可能と思っています。また清掃員、応急仮復旧としてモーター等の分解組み立て乾燥も、それに適切な人材もおりますので配置することが可能だというふうに思っています。当社の技術力が高いものがあります。応急復旧という形で、自治体様のご要望に今後もお応えしていきたいというふうに考えております。スイングは台風、大雨、震災、大寒波などあらゆる災害に対応。お客様と連携し、被害を最小限に抑え、早期復旧を実現しています。公共インフラ施設にいざという時の安心を。公共施設の運転管理は災害時の広域支援も十分可能なスイングにお任せください。